はい、皆さんこんにちは。吉村農園の吉村です。はい、今日も始まりました吉村農園の農業に来てくれて、今日もですねご視聴いただきまして誠にありがとうございます。そしてですね、今日の、作業内容なんですが、いちごの収穫、そしていちごの管理作業、そして親株の管理作業なんかも行っております。で、今日の動画の内容なんですが、3月に入ってね、ちょっと若干日は経っちゃったんですけど、3月の管理についてのポイントなんかのお話をしていきますので、ぜひご覧ください。では早速行ってみよう。ではですね、3月に入りましたんで、ちょっと3月から日はちょっと経っちゃったんですけど、3月の管理についての説明をお願いします。はい、3月の管理っていうことなんですけど、昔からよく言われてるんですけど、ハウス王の中を閉めない、はい、っていうことが、3月になってくるともうある程度温度が下がってきてマイナスになるような時になると、ウォーターの中も閉めて、ウォーターを万が一出すことがあったとしても、ほとんど出すことを考えず、この中張りだけで温度を調節するような感じに持っていかないと木が徒長しすぎちゃう。はい、よく言われたんですけど、ウォーターカーテン値が20の中を閉めなくなるとイチゴの値段が下がる。なんで下がるかというと、回転が良くなるんで赤くなって収量が上がってくる時期にちょうど農家の方もぶつかってくるっていうことなんで、これから回転を良くしてたくさん収穫し出荷するっていうパターンになってきますが、そうすると市場の方でイチゴがダブつくっていう昔から言われたことなんですけど、まあ何しろ温度が上がってきたんですから、今度は冷まして実を固くする、収穫するとき硬いやつを取らないと箱詰めとかそういうふうな輸送その他で傷んじゃいますから、そういう面で回転を早くし温度を下げるっていうことで、これからはねちょっと内張りを調整して、あんまり上まで上げないで、明るみすぎるときはちょっとやって直射日光をちょっと遮るようなこともやり方としては一つ、南側のね、そういうふうに、温度管理を工夫しながら、いちごの苗、この苗をちょっとね、はい、固く、はい、でどんなことしてももう外気温が上がってるから伸びちゃうから、はい、それを伸ばさないようにして実を大きくして、はい、取りやすいような状態で取るっていうような方向で持っていかないと、いちご作り位置が、作物に関してもそうですね、暖かい時でほら何でも暖かいと植物は進むと収穫量が増えるんですけど、そうすると単価が落ちてきちゃうから、そういうところのね、あと作業のやりやすいように、一度に、収穫はできないんですから、ローテーションをよくしっかり守って、それには先取りするような感じで持ってくのには、温度をちょっと熱いのを控えめにするような感じで換気をしたり、そういうふうなことをして木を固めていった方がいいと思います。はい、はい、あとはまあ、冠水なんかはどうぜ、冠水とか陽明酸とかはどうなんですか。ちょっとまめにやらないと、はい、今度ね、液肥その他陽明散布なんかもやらないと、今度はやわやわになったからうどんこなんかが出ちゃうから、ちょっとカルシウム系を入れて固く持ってくっちのと、あとこの前も言ったようにみかん黄色、これからはね風が吹いてくるとみかん黄色が飛んでハウスの中に入りますから、それの防除は絶対ね3月中に1回か2回はやらないとダメですね。はい、わかりました、はい、ありがとうございます。はい、ではですね、動画いかがだったでしょうか。今日は3月のね、管理のポイントについてのお話をさせていただきました。やはりですね、3月になってから2月と本当に変わったのは温度全然変わりまして、やはりですね、益子町の外気温なんかも、暖かい時なんかはだいたい12、3度ぐらい外気温があります。で、12、3度だと意外と寒いじゃんと思うんですけど、日差しがその分強くなってるんで、ハウスの中の温度はすごく高くなってるんですよね。普通にこの今まで通りの管理をしてしまうと、ハウス内の温度が30度から35度なんかなることもありますんで、そうしてしまうとどうしても実がね、柔らかくなってしまうこともあるので、ここでね、換気をしっかりとするっていうのと、あとは夜もですね、非常に暖かくなってます。益子町なんかも下がっても大体5度とか、
ぐらいまでしか落ちないことなんかもざらにあるので、そういった時にまあウォーターとか暖房なんかをやってしまうと非常に身がね柔らかくなってしまいますし、まあ苗自体もね柔らかくなってしまいますので、そのようなところも気をつけた方がいいかなと思います。でその都度ですね、温度なんかが上がってるってことは換水なんかもしっかりとしていただければいいかなと思いますので、ぜひね参考にしていただければと思います。次回の動画なんですが、月曜日にまた次回の動画がありますので、ぜひご覧くださいね。最後にいきます。これが農業です。はい、こんにちは。いつも一言っていうことなんですけど、なんとなく暖かくなってきて気持ちもだいぶ楽になってきました。朝の収穫量がね、うちあたりもめちゃめちゃ増えてきたんで、ちょっとね、嬉しいんだけど辛いっていうような感じで、この2月にはねイチゴはならなくて困ってたり、3月になると今度赤くなるのが多くて困ったり、いろいろ困ってることがたくさんあるんですけど、やっぱりでも春っていうか桜が咲くっていうようなニュースを聞くと、とてもね、これからもっと頑張っていこうっていう気になります。今のニュースはほとんどコロナなんですけど、うちあたりもね新規就農の方が来てくれて、あともう一組はバナナを真岡市の方で作るっていう方なんですけど、若い人の話を一緒にしてるとね、自分もなんかね、考え方がもっとリフレッシュするような感じな、とても楽しみな日を今のところ過ごしています。皆さんもね頑張って農業に取り組んでください。以上です。